新型コロナウイルスの無料検査事業で事業者による補助金の不正な申請が先月末までに東京など8都府県で合わせておよそ280億円に上ることが分かりました。これは共同通信のまとめで分かったもので、不正な申請があった280億円のうち東京都では11の事業者により183億円の不正な申請がありました。またこれとは別に埼玉、高知、福岡の3県も精査中などの理由で金額を明らかにしていないものの不正な申請を確認していて、総額はさらに増えそうです。また8都府県のうち5つの都府県では補助金を交付済みで、総額はおよそ68億5600万円でした。新型コロナの無料検査事業は国の検討から3ヶ月ほどで始まっていて、複数の自治体が制度設計の不備を指摘し、検証と再発防止策の必要性を訴えました。